ドラゴンクエストウォーク。はい、皆さんどうもこんばんは、こんにちは、おはようございます。これからドラクエウォークガチャ引いていこうと思います。はい、今回はですね、はい、残り期限の染まったピサロ装備ガチャ、こちらをですねマイレージを使って10連、引いていこうと思います。というわけでですね、ガチャの画面に入っていくこと、入っていきます。はい。で、まあ、とりあえずね、毎回恒例の、無料の単発ガチャをですね、まあ、まずやっていこうと思います。ということで、ではですね、早速無料の単発ガチャ、まあ、基本当たらないガチャをですね、まあ、やっていこうと思います。CM が長そうならカットをします。あ、CM、これは10秒ぐらいで終わるやつですね。まあ、ちょっとせっかくなんで見ましょう。まあ、この CM は初めてのやつですね。サンマさんが出てきたり、ギャラクシーのやつかな。はい、みたいですけど。はい。残り4秒、3秒、2秒。まあ、比較的短いのですね。はい、終わりです。というわけで、ちょっと待ってください。ちょっと画面が、おかしい。画面がおかしくてですね。ちょっと、あれですね。はい。一時的に、少し、ちょっと連携がですね、できていなかったので、ちょっと画面の方を戻しました。はい、はい、戻りましたね。はい。というわけで、まあ、これは、ハズレかな。はい。ハズレでしょう。ということで、はい。まあ、いつものごとくっていう感じでしたね。はい。はい。ではですね、ちょっと待ってくださいね。はい、一旦ですね、フィールド画面に戻って、ちょっとボーナスダンジョンというやつをですね、やっていこうと思います。まあ、週も変わったので、まあ、ボーナスダンジョンがですね、まあ、さらに更新されました。ということで、あ、これね、扉開けるとき、キラキラ演出来ました。はい。ちょっとね、キラキラ、まあ、星がね、光るような演出だったんですけど、まあ、これが出ると、まあ、この当たりが出やすくなるというものですね。まあ演出としてはちょっと弱い方だったんですけれど、まあそれのないよりは十分マシかなと思います。というわけでですね、まあ多分ドラキーぐらいは当たるんじゃないかなと思うんですけれど、まあどうでしょうか。1回目はね、外れでしたね。というわけで、あと2回チャンスがあります。それに期待しましょう。まあ一番いいのはですね、37が当たることですね。100万、経験値と100万ドルかな。まあ、それが当たるんですよね。はい。はい。ちょっと忍者がですね、MP がないんですね。はい。まあまあ、2回目もちょっと外れましたね。はい。というわけで、ちょっと残念な感じですけれど、まあ最後です。キラキラ演出で、まあ3回とも外れになるときもですね、まあ、ごく稀にあるんですよね。それにはなってほしくないんですけれど、まあまあ仕方ないですね。はい、今回。どうでしょうか。極縁の体験。どうでしょうか。あ、ゴールドか、今回は。まあまあいいでしょう。ゴールドもね、まあそれなりに必要とされることもありますので。はい、というわけで今回はゴールド、当たりました。経験値はね、これ自体はね、ゼロなんですよね。まあまあでもいいでしょう。はい、というわけでゴールドいただきました。はい。経験値は、まあちょっとしょぼかったですね。まあでもレアお宝ボックスを、1個いただきました。はい、どうもありがとうございます。ということで、それではですね、メインのガチャの方をやっていきましょう。はい。今回やるのは、もうキサロ、装備ガチャですね。まずその前に、マイレージをね、交換しておこうと思います。というわけでですね、こちらですね、魔剣士ピサロ装備ガチャ。ちなみに、このね、魔剣士ピサロ装備ガチャ、ピックアップ武器は、2つ持っております。ジェムを使って200連を回しております。ということで。はい。というわけでですね、あと14時間ということで、残り期限迫ってきました。まあ、今回が一応ね、最後ということで、ね、まあ、復刻は多分ね、あると思うんですよね。非常に強い武器なので。まあまあでもね、確実にゲットするのであれば、まあ、このね、これで200連。引けばということになりますが、まあ、とりあえずそれは一回やっておりますので、まあまあいいでしょう。とりあえず3本目ゲットできるとすごい嬉しいですが、どうでしょうか。まあ無理してね、金かけて取りに行くほどでもないかなと思っているんですけれど、はい。金の宝箱が1等で、しかし空の演出がないので、ちょっと、これは寂しい、残念な結果になりました。マイレージ、ゴミくずと消えましたが、まあ残念なところでございます。はい。まあ動画をね、見ておられる皆様には、いい結果が出ることを願っております。はい。そんな感じで今回終わろうと思います。ではまた、おつ！